Lies upon lies. That is human history created by human historians. When you know the truth, and when you hide it in secret, that is called a lie, especially in the study of archaeology. Don't forgive them to say, I did not know. 嘘に嘘を塗り固め、歴史家たちによって作られた人間の歴史。あなたが真実を知っていて、そしてその真実を隠したとき、それは嘘ということになる。知らなかったでは済まされない。特に考古学の世界においてはそうである。広し林、浜松シティ、ジャパン。これが最近シュメールで発掘されたエンリル像です。エンリルブルとなっています。つまり牛というわけです。右が厳島神社の狛犬です。しかしこれは牛ではありませんね。どう見てもライオン風ということになります。で、私、林浩司は日本の狛犬イコールエンリル延期説を唱えています。その証拠に左の象の頭には角があります。つまりユニコーンですね。そして右の象には角がありません。まあ、ライオン風ということになります。ここに注意してください。角がある、なしですね。反転してみました。右の象には角があります。で、同じコンセプトで作られているのが、英国王室の紋章です。頂点にライオンがいます。エンリル派の国ということになるわけですね。そして向かって右に鎖を巻かれたユニコーンが表現されています。左にライオンが表現されています。つまりこのような形で、右が延期、左がエンリルということになります。同じコンセプトで作られたといいますか、神事が行われているのがミトラ教の神事です。向かって右側に三角形の延期のシンボルマークが描かれています。向かって左側にエンリルの、まあ、ライオン風の神が描かれています。右の三角形はその後フリーメイソンに伝えられ、そして現在の自由の像へとつながっています。自由の像の足には鎖が巻かれています。まあ、このようにして英国王室の紋章と、いわゆるまあ、自由の像がつながっているということですね。右が、まあ、プロメテウス。延期のギリシャ名はプロメテウスです。人間を創造したがゆえにですね、神の国から追われて、そして体に鎖を巻かれて、鳥に、ついばまれるという刑を受けます。そのため、延期イコールプロメテウスの体には、このように鎖が巻かれています。右の上から2段目の絵は、フランス革命を象徴的に表現したものです。この女神は、向かって右側に三角形の延期のシンボルマークを持っています。そしてその精神は、アメリカへと伝えられ、1ドル札の裏にそれが表現されています。プロメテウスの目ですね。ローマンカトリックの方ではそれを Eye of Providence、つまり摂理の目と言い換えて自ら使っています。しかし、もともとはプロメテウスの目ということになります。延期の目ということになります。それがフリーメイソン、その上位団体であるイルミナティのシンボルマークにもなっています。そして左が先ほど紹介しましたエンリル・ブルですね。まあ、ブルではありませんね。ライオンです。まあ、このような形でエンリルが表現されている、いたということになります。顔も一致します。つまり、まあ、このような形で日本の狛犬は世界の神々ともつながっているということになります。別の角度から検証してみます。これがバウンダリーストーンです。バビロニアのバウンダリーストーンです。王権を授与された王は、それぞれの国の教会にこのバウンダリーストーンを置きました。
まあ、バビロニアの神々の構図がそれに表現されています。頂点にイナンナ・イシュタールが立ちます。そして左下にエンリルとエンキが表現されています。向かって左側がエンリル、向かって右側がエンキということになります。で、ここに表現されているものは何かということですけども、まあ、神々の神聖なヘルメットということになります。左がエンリルです。そして右がエンキです。頭に注意してください。一風変わった奇妙なヘルメットをかぶっているのがわかります。シュメール、メソポタミア、バビロニア、それにアッシリアの神々はこのようなヘルメットをかぶっていました。つまり神のシンボルということになります。イナンナ・イシュタールもこのヘルメットをかぶっていました。ともかくも左がエンリル、右がエンキということになります。まあ、こうしたテラコッタも残っています。まあ、この帽子って言いますか、ヘルメットが、まあ、エンリル、エンキの頭に表現されているということですね。これぞまさしく神の神聖なヘルメットということになります。そしてこれがラマスの像です。アッシリアから持ち運ばれたものですけども、やはりこのように表現されてますけども、これはここに表現書いてありますように守護神ではありませんね。いわゆる日本風に言えば、狛犬ではないということです。神そのものだということですね。その証拠がこのラマスの被っている帽子ということになります。最上位の神々であるということですね。で、左はルブル美術館のアッシリアホールの、まあ、玄関に立っているラマスですけども、まあ、番犬のように表現されていますね。また番犬として考えられているようです。が、これは番犬でもありませんし、なんて言いますか、守護神でもないということですね。神そのものだということです。その、中央に置かれていたのが、日本風に言えば、大日如来ということになります。これは高野山の大日如来ですけども、頭に注意してください。やはり同じコンセプトで作られた神のヘルメットをかぶっています。つまりこのような形で中央に主神を置き、その両側にエンリル、エンキを置いたものと私、林浩司は判断しています。まあ、大日如来。日本風に言えば、そういうことですね。さらにその上位のアフラ・マズダーということになります。太陽の神です。比較してみてください。日本の高野山にこのような大日如来像が残っているんですよ、皆さん。関係がないとは言えませんね。そしてそのコンセプトが日本の狛犬へとつながっているということです。左がエンリル、右がエンキということになります。そして、その流れといいますか、がですね、ミトラ教とつながっているということです。ミトラ教の神事ですね、向かって左側にエンリル、ライオンのような顔をしています。日本の不動明王につながっています。そして、向かって右側に三角形の延期のシンボルマークが表現されています。三角形は、まあ、プロメテウスのシンボルマークということになります。そして、左のエンリルはこのような形でも表現されているということですね。そして、これが日本の狛犬のコンセプトへとつながっていきます。もう一度、顔を確認してください。エンリルは一般にこのような、まあ、見た感じ恐ろしいライオン顔で表現されています。そのコンセプトが日本の狛犬と共通しています。で、このライオン風の狛犬がエンリル、そして向かって右のですね、角があるのがエンキ、いわゆるユニコーンということになります。ユニコーンはエンキのシンボル的な動物です。そして左がエンリル、右がエンキですね。まあ、このように繋がっていくということです。すなわち、まあ、狛犬は犬ではなく神そのものであったということです。
by 林博史です。で、結論ということになります。日本の狛犬は何なのか、誰なのか、まあ、この日本だけで考えていると袋小路に入ってしまいますが、世界の神々と、まあ、比較することによってですね、狛犬の正体が浮かび上がってくるというわけです。で、私林博史は日本の狛犬イコール演じる演説を唱えています。まあ、その証拠の一つがバウンダリーストーンということになるわけですね。が、残念なことに、このエンリル延期の像はですね、例えばアッシリアではラマスと呼ばれ、まあ、いわゆる守護神として扱われています。ルーブル美術館でも同じように、まあ、扱われています。が、しかし、万人でもなければ、守護神でもなければ、番犬でもないということですね。まあ、その間に、このような大日如来像、如来に指摘するような神が安置されていたものと思われます。すなわち、ラマッスにしてもですね、神そのものであったということになります。そしてそのコンセプトは、ミトラ教の神事の様子とつながっていきます。左にエンリル、右に延期が表現されています。そしてこのようなアーティファクトも、シュメールで発掘されています。まさに体がライオンだということですね。顔はエンリルの顔、すなわちライオン顔ということになります。右が延期エアですね。一角獣、すなわち頭に角があります。延期のシンボル的な動物が一角獣ということになります。ユニコーンということになります。続く動画の中でさらに詳しく狛犬イコール演じる演技説を説明します。どうかご覧になってください。バイ。Wikipedia writes as follows. Koma Inu, often called lion ducks in English, are statue pairs of lion-like creatures, either guarding the entrance or the inner shrine of many Japanese Shinto shrines, or kept inside the inner shrine itself, where they are not visible to the public. The first type, born during the Edo period,is called Sando Koma Inu, the second and much older type, Jinnai Koma Inu. They can sometimes be found also at Buddhist temples, nobility residences, or even private homes. It is, however, widely believed here in Japan that they are just lion dogs, and Koma Inu literally meansguardian dogs. It is also widely believed in academic society they are from China. Hiroshi Hayashi claimed that they are Enlilu and Enki, the gods both in Sumer and Japan in ancient times. Here in this video, you see its evidence and proof.狛犬は犬ではありません。エンリルとエンキの二人の神を言います。また、中国から渡ってきたと言われていますが、本当にそうでしょうか？今日は改めてその狛犬について検証してみますが、まず最初にシュメールで見つかった狛犬そっくりのアーティファクトを見ていただきます。顔はライオン顔ですが、体は獣、つまり動物です。これは現地の研究者によれば、延期ということになっています。地球の支配者、延期であると。が、本当にそうでしょうか？私の見たところ、どう見てもライオンです。縦髪がしっかりとあります。もし延期なら、
お牛ということになります。私はこの像で表現されている動物はライオンであり、このアーティファクトはエンリルと判断しました。それについての動画はこの後につなげておきます。もっとも、このことは今日の動画ではそれほど重要なことではありません。今日の動画について言えば、こうしたアーティファクトがシュメールで見つかっているということです。つまり、日本の狛犬そっくりであるということです。今日はこのアーティファクトを中心に話を進めていきます。広し林、浜松シティ、ジャパン。こんな情報が手に入りました。シュメールの発掘物についての研究論文です。ウルですね。で、その中の1ページに左上のようなアーティファクトがあったというのです。このアーティファクトです。発掘物です。で、これを見たときに私は日本の狛犬そっくりだと思いました。で、これはエンディルなのか延期なのかということなんですけども、この研究者によれば、これは牛であり、延期であるというわけですね。しかし、まあよく見てといいますか、比較していただくとわかりますように、ライオンのようですね。牛ではなく、ライオンだと思います。その証拠に、たてがみ、そして顎の下にはふさふさとした髪の毛、イコール毛があります。で、私はこれを延リルと判断しました。まあ、今日の、まあ、動画にはそれほど重要なことではありませんけれども、とにかくこうしたアーティファクトが見つかったということです。ビンゴですね。で、厳島神社の、狛犬を皆さんにまず見ていただきます。日本では犬ということになっています。ガーディアン・ダークスと訳されています。すなわち、護衛の犬と、まあ、そういうことなんですね。もっと分かりやすく言えば、番犬だというわけです。で、これがその狛犬です。で、日本ではですね、向かって左側に角のある狛犬、右の方に角のない狛犬が配置されています。この角を見ていただきたいと思います。これはユニコーンですね。そして右の方は角がありません。で、この角のあるなしで判断するわけですけども、左が延期、右がエンリルということになります。左右入れ替えてみます。で、日本だけで見ていると判断がつきかねますので、英国の王室の紋章と比べてみます。下が英国の王室の紋章です。向かって右がユニコーンです。左がライオンということになりますね。で、角があるなしで判断します。で、さらに、ミトラ教の神事の様子を表したこの絵を見ていただきたいと思います。向かって右に三角形があります。そして左にライオン顔の神がいます。右が延期、左がエンリルということになります。そして右の方はですね、やがて、フリーメイソンと流れ、自由の像へとつながっていきます。延期、すなわちプロメテウスの足にはこのような鎖がついています。まあ、この鎖で判断します。上の王国の紋章の中のユニコーンにも鎖が巻いてあります。すなわちルシファーということになるわけですね。ローマンカトリックではサタンと呼ばれています。同じ神ですけども、フリーメイソンの方では人間を解放した英雄、すなわちプロメテウスであり、ローマンカトリックの方ではサタン中のサタン、すなわち悪魔ということになるわけです。そしてその流れはフランス革命へとつながれ、そして、まあ、自由のシンボルとなっています。そして足でですね、ライオンをこの女神は押さえつけています。このようにですね、西洋では足で踏みつけることによってその優位性を示しています。すなわち、延期がエンリルを抑えたということをこの絵は表しています。そしてアメリカの一等札の裏にこの三角形の模様が描かれています。こうして、それぞれの、まあ、アーティファクトと言いますかね、ものがですね、こうして繋がっていくということです。そして左が、これがエンリルということになりますね。そして角と一体して繋がっていくということです。すなわち、一番上の左はエンリルであり、右が延期ということになります。そして今回、こうしたアーティファクトが見つかりました。シュメールの神です。で、先ほど言いましたように、この神はですね、
まあ、シュメールの現地の研究者によれば、延期ということになっていますけども、まあ、体がですね、ライオンであることから私は遠慮と判断しました。その証拠に、このミトラ教の神事の様子の向かって左側のこの、まあ、レリーフを見ていただきたいんですけども、ここにライオン顔の神がいます。まあ、日本でいう不動明王ですね。いわゆる、まあ、恐ろしい、見た感じ恐ろしい顔の神ということになります。それを当てはめてみますと、日本の狛犬そっくりになるということです。なあち、このアーティファクトは、エンリルを表している。なあち、ライオンのエンリルを表しているということになります。中国語では獅子と言いますね。なあち、狛犬は、このように犬ではなくて、エンリル延期の神々を表しているということになります。番犬という発想は、何て言いますか、かなり日本人的な発想ということになります。ここは神々の、領地であるぞということを、このように神を並べて、示したということになります。で、まあ、ここでは、エンリル・ブルと書いてありますけども、書きましたけども、エンリル・ブルっていうのは、現地の研究者の言い方です。で、結論ということになりますけども、この、ミトラ教の神事の様子が大きな手がかりになりました。で、向かって左側にいるのがエンリル、そして右にいるのが延期ということになります。エンリルは普通ライオン顔と言いますかね、ライオン顔で示されることが多いです。そして延期は三角形で表されることが多いです。そして、まあ、下に、まあ、お見せしたのは一般的な神社と狛犬です。そしてこのように配置されているということですね。日本は左右が反転しています。そして、まあ、並べてみますと、右が延期、左がエンリルということになります。そしてこの中央にあるのは、当然、まあ、ミトラ、このミトラ教の神社はミトラということになりますけれども、いわゆる、神の中の神、すなわち、アフラマズダーということになるわけですね。日本風に言えば、大日如来ということになります。もっと言えば、アヌ王だったかもしれません。あるいは、アヌ王がアフラマズダーの名前を語って、地上に君臨してとも考えられます。まあ、このように考えますと、矛盾なく、きれいに説明できるということですね。すなわち、日本の神と、そしてシュメルの神はこのようにしてつながっている。もちろん、日本の神の方が先ですよ。そこは誤解しないでくださいよ。シュメールから日本へ来たのではなくて、日本からシュメールに行ったということになります。続くビデオをどうかご覧ください。Bye for now. Hiroshi Hayashi will present you a video forum on ancient mysteries and wonders of the world. Today's story is about guardian dogs in Kongo Buji Temple, Koya-san, Japan.But they are not guardian dogs, as have been said in the history of Japan. They are a lion and a unicorn, or Enlilu and Enki, ancient gods. Here is its evidence. おとといと昨日、高野山金剛峰寺へ行ってきました。境内を散策しました。向かって左側がですね、頭に角のあるユニコーンです。そして向かって右側がライオンです。左側が延期ですね。そして右側がエンリルということになります。ライオン顔です。まあ、角のあるなしで判断します。ご覧ください。そしてですね、まあ、西洋と東洋ではこの位置関係が反対になっています。まあ、エンリルというのはですね、もともとライオン顔なんですね。ですから、まあ、日本でもライオン顔で描かれています。下がですね、私が見つけましたちょっと変わった絵なんですけども、これがエンリルであり、延期であるかどうかということはわかりません。しかし、まあ、こうした絵もあるということですね。しかし下はですね、これはミトラ教の神事の様子です。今後無事でもですね、いわゆるまあ受戒の儀式をですね、体験することができます。全く同じ雰囲気で、同じ、まあ、マントラを読んでですね、そして儀式をします。まあ、左がエンリル、右が延期ということになります。で、エンリルはライオン顔ですね。で、延期の方は、まあ、三角形ですね。で、左右を反転してみますと、位置関係が同じになります。向かって右側がエンリル、ライオン顔ですね。そして左側が延期、すなわち、まあ、やがてフリーメイソンへと繋がっていくわけですね。で、フリーメイソンのシンボルマークになっています。まあ、プロメテウスということになるわけですね。そして一方、同じプロメテウスですけども、ローマンカトリック側はですね、ルシファーと位置づけています。
で、このエンリル、日本では不動明王となるわけですね。そしてこれ、セリフ、木村さんが送ってくださったんですけども、三角の、まあ、いわゆるシンボルマークを持った、まあ、自由の象徴がですね、ライオンを足で踏みつけているところに注意してください。このように西洋、まあ、東洋でもそうですけども、足で踏みつけることによって、優位性を示すわけです。ライオンを抑えています。一方、これがですね、UK のシンボルマークですけども、頂点にライオンがいます。そしてユニコーンが向かって右側にいますね。いわゆるズサだということですね。すなわち、こうしてライオンの優位性を示しているということになります。まあ、こうしてフランスと、まあ、UK とはですね、その、まあ、宗教的にも対立してきたということを意味するわけです。ライオンが頂点にいますね。で、こうしてフランスと UK というのは、まあ、対立関係に、宗教的な意味でも対立関係にあったということになります。その上に当然いるのが神、すなわちアフラマズダーということになります。ご覧ください。いわゆる向かって、まあ、この西洋風に言えば向かって左側がエンリル、向かって右側がエンキということになります。頭に神々がかぶる、まあ、いわゆるヘルメットをつけているから、そう判断します。すなわち、犬ではないということですね。が、しかし、ニムルードのこの発掘された、このいわゆるまあ、像によればですね、門番と、そして獣、ラマッツですかね、像と書いてありますけども、獣なんかじゃありませんね。獣が神々のヘルメットをかぶるわけがないわけです。ですから、まあ、このように誤解されているということですね。その証拠に、そうしたその神々のヘルメットというのは、レリーフ、あるいは彫刻として現在に残っています。日本の大日如来、まあ、たまたまですね、金剛峯寺の、いわゆる根本大塔の中にある、まあ、大日如来も同じ帽子をかぶっています。ご覧ください。すなわち、門番でもなければ、獣でもない、神そのものなんですね。神は門番なんか必要としないんですよ。すなわち、ここはこの神々に属する寺院であるということを示したわけです。門番という発想は日本人独特の発想ですね。まあ、門のところに立ってるから。そしてこれが、まあ、駒、犬となったわけです。もちろん犬だけ、犬ではありませんよ。神様ですよ。ということで、まあ、昨日ですね、高野山今後無事に行ってきましたが、まあ、ちょっとそんなことが話題になりましたので、私はですね、ちょっと知ったかぶりして皆さんに説明してあげました。向かって左側がユニコーン、そして右がですね、ライオンということになります。まあ、ユニコーンは延期の象徴、そしてライオンはエンリルの象徴ということになります。遠い過去においてはですね、延期もエンリルも仲が良かったみたいですね。やがて対立関係に入りますが、それについての、まあ、ビデオは別のところで作りましたので、そちらでご覧になってください。続くビデオは、狛犬についてのビデオです。まあ、かなり以前に作ったものですから、まあ、お聞き見苦しいところがあるかもしれませんけども、お許しください。Bye for now! Hello, this is Yuko Atago, Seri Kimura, France, and Hiroshihayashi, Japan. Guardians dark in mystery. The guardians are Enlil. 謎の狛犬。狛犬はエンリルであった。という話です。狛犬です。この狛犬は犬なんでしょうか？それともライオンなんでしょうか？それとも別の動物なのでしょうか？まあ、狛犬という以上ですね、犬なんですね。というのは日本にはライオンはいませんでしたから。まあ、それで犬ということになったんだろうと思います。しかし、これは犬でしょうか？それともライオンなんでしょうか？あるいは、この狛犬はですね、一体誰で、どこから来たかということなんですね。で、一般の説に従いますと、狛犬は、まあ、エジプト、まあ、ライオンという、ライオン説からですね、エジプト、もしくは中国、あるいは朝鮮半島を渡って、日本にやってきて、狛犬として日本で発達したと。まあ、日本独自の、まあ、狛犬が出来上がっていったというわけですね。まあ、しかし、本当にそうでしょうか？まあ、単純に考えれば、まあ、失礼な言い方になるかもしれませんけども、単純な考え方をすればそことなりますけども、本当にこれはライオンなんでしょうか？まあ、少し回りくどい説明になりますけども、ゆうこさんからこんなメールが届きました。イギリスの、まあ、これ紋章なんですね。で、この紋章を見ますと、向かって左側にライオン、向かって右側にユニコーン、いわゆる一角獣がいますね。で、この紋章を見るとですね、今言いましたように、このライオンが左に向かって左側にいる。そして、ユニコーンが右側にいると。そして頂点に、ライオンがいるわけですね。ということは、このイギリスの紋章においては、ライオンが優勢であると
いわゆるそのライオンがユニコーンを押さえているということになるわけです。そこでユニコーンを見てみますと、鎖が巻いてありますね、体に。ということは、これはまあ、ギリシャ彫刻によればですね、これはプロメテウスということになるわけです。そこで自由の像、アメリカの自由の像を見ますと、やはりここに鎖がついていますね。ところがこの自由の像というのは、バッカス、いわゆるディオニソスをモデルにしているわけです。で、ディオニソスをモデルにして、まあ、自由の像ができたわけですけども、顔の形同じですね。それから、髪の毛も同じです。そして、バッカスって言うんですけど、ローマ名はバッカスですけども、バッカスも胸が大きいです。まあ、ブロージの神様と言われていますけども、で、ディオニソスなんだと。で、自由の像がなぜ、鎖をつけているかですけども、それにはちょっと、また理由があるわけですね。実は、ギリシャ神話の中で、鎖で巻かれて、いたのは、プロメテウスなんですね。プロメテウスは、人間を改造して、現在の私たち人間にしたわけです。そして、足に鎖を巻かれて、まあ、野に放たれるわけですね。そして、鳥につばまれてっていう、お腹のところに鳥がいますね。じゃあ、なぜ、自由の像は、プロメテウスではなくて、ディオニソスかと言いますと、プロメテウスが人間を作った時に、最初に、まあ、粘土から作ったのが、ディオニソスということになっているからなんですね。で、延期の話になります。延期は、まあ、人間を作った、まあ、神様である。まあ、神様というかね、まあ、フリメイソン側に言わせれば、これは英雄なんですね。で、まあ、カトリック側に言わせれば、ルシファー、悪魔なんですね。まあ、どちらが正しいか、それはまたこれから結論が出るところなんですけども、一番上のがマリアーンです。マリアーンも、フリギア帽を被っています。いわゆるこの流れなんですね。で、フリギア帽は当然、ミトラ教、の流れを組んでくるわけです。そして自由のシンボルともなるわけですね。この帽子が。そしてフランス革命が起きるわけです。そしてその上に当然いるのが、ミトラであり、その上にいるのがゾロアスター教ということになるわけです。この流れの中から、自由の像が、生まれてくるわけです。で、一番上にいるのが、当然、延期ということになるわけです。その上になりますと、今度はフラマザー。アヌ王からアフラマズダに行くわけですけどもね、エンキ、ザラスストラ、ミトラ、それからフリギア帽ときて、フリメイソンにその流れが継がれて、そして、自由の像へと、アメリカの自由の像へと繋がっていくわけです。まあ、こういった流れがあり、中でエンキがいるわけです。で、フランスの方ではですね、左側は、セリー、木村さんが送っていただくださった絵なんですけども、ライオンを足で押さえてますね。この足で押さえるっていうところが、いわゆる、ポイントなんですね。なわち、フランスの方では、ライオンを抑えている。なわち、エンリルを抑え込んでいるという意味なんです。そして手に持っているのが、フリーメイソンのマークである、シンボルマークである、この三角形に目。いわゆる、アイオプロビダンスなんですね。設立の目です。あるいは、アイオプロメテウスっていうのは元々の言い方だったんですけどもね。アイオプロビダンスという名前を変えたわけです。上にいるのが、左がエンキ、そして右にいるのがエンリルということになります。こうして二派が分かれるわけですね。真っ向から対立するわけです。で、エンリルは人間の改造に反対し、エンキは人間の、それを押し切って人間の改造をしてしまうわけですね。それの流れがカトリックとミトラ教に引き継がれるわけです。で、これはイギリスの王室の紋章ですけども、これは、逆にですね、一番上にライオンがいることが分かりますように、一番上にエンリルがいるわけです。これで右の方は、今度はミトラ教の神事をしている絵なんですね。マコデさんって方が届けてくださいました。で、この神事をしている絵の中の丸の中に、左側にがエンリルで、右側に書き込んであるのが延期ということになります。中央にいるのはミトラ教の神事ですが、当然ミトラがこの描かれています。まあ、こうして比較してみますとですね、コンセプトが同じだってことわかりますか？真ん中に、いわゆる王を置いてですね、そして左右に、ガーディアンを置いてるわけです。で、もう一度この二人の神様を見てください。これは神様なんですよ。いいですか？犬じゃありませんよ、左側。これはエンリルなんです。そして、右の方は三角の、マークの中に書いてあるのが延期のシンボルマークですね。そして真ん中にいるのがミトラになるわけです。で、こうして中央に王を置き、そして神権を持っている王を置き、左右に神を並べるというやり方なんですね。で、この流れをもう一度見てみますと、中央にアヌ王がいます。そしてそのアヌ王が腹違いのエンリルとエンキが生まれます。そしてその孫娘のイナンナ、いわゆるシュタールが生まれるわけですね。そしてその、双子の兄弟ですけども、ウトゥーがとイナンナが生まれるわけです。イナンナがやがてバビロニアを支配する女神となっていきます。もちろん日本の、日本の
日本にも、日本ランドにも君臨しました。こういう流れの中からですね、右の延期の方は、いわゆる、まあ、なんて言いますか、まあ、プロメテウスなんですけどね、プロメテウスになって、そしてそれがフリーメイソンリーにつながり、そして、エンディルの方は、ヤーフェになって、そして、旧約聖書の流れを組んで、そしてローマンカトリックというのがつながっていくわけです。エンディルと延期。いわゆる、まあ、なんて言いますか、いわゆるガーディアンではないということです。そしてこのコンセプトといいますかね、は、日本の狛犬とつながっていくわけです。で、もう少しちょっと回り道しますけども、フランスの、ミトラ教についてちょっと説明しておきます。まあ、今言いましたように、これが、ミトラ教の神事をしているところですけども、みんな、フリギア帽をかぶってますね。いわゆるトルコ、中部の古名です。これがフリギア帽です。そして、まあ、奴隷のシンボルとなると同時に、またローマ時代には解放、そしてフランス革命の時には、自由のシンボルとなって現れてくるわけです。このマリアーヌも、よく見てください。フリギア帽をかぶってますね。フランス革命の時に、闘士たちは皆このフリギア帽をかぶって、フランス革命の闘士として戦ったわけですね。そして、左が、まあ、今言いましたフリギア帽。いわゆるミトラというのはフリギア、まあ、トルコ中部で生まれて、リキアで生まれるんですけども、リキアで去っていくんですね。サングルパンさんして。で、これがエンリルの話になります。これがエンリルです。よく見てください。このエンリルの顔って言いますかね。これはライオンの顔をしてるわけですが、ライオンじゃありませんよ。エンリルですから。で、エンリルの顔を集めていますと、みんな一様にこのような顔をしてるわけです。人間離れしてると言いますかね。まあ、見方によってはライオンにも見えるわけです。いわゆる獣の頭を持っている、まあ、神様ということになるんでしょうか。しかし、これは獣ではありませんよ。神剣を表す棒を持ってますから。日本では尺と言いますね。で、一番右の、不動明王もそれを持っています。すなわち、不動明王は、エンディルということになるわけですね。それについての証明は以前いたしましたが、エンディル、いわゆる不動明王はですね、日本全国にこの、不動様として祀られていますけども、不動明王はですね、エンディルということになるわけです。すなわち、日本を支配した神ということになるわけですね。で、この尺と言いますか、棒を持っていることに注意してください。そして一方、今度は延期の話にも行きます。延期になりますと、今度はですね、右の方ですね。これが延期のシンボルマークです。そしてこの三角の中に目を描いたのが、Eye of Prometheus、プロメテウスの目が、ローマ時代に Eye of Providence というふうに言い換えられました。セスリーの目というふうにうまく言い換えたわけですね。で、フリーメイソンのシンボルマークになっています。そしてその手前に、いわゆるその松明がありますね。トーチがあります。このトーチが、いわゆるゾロアスター教のシンボルです。で、それは密教になり、ミレーになり、そして、自由の像は、松明を掲げ、その流れはオリンピックとして引き継がれ、さらに、ミレーは密教となり、日本の空海によって日本に伝えられ、高野山で、こうしたゴマとなって、まあ、その神人が残っているわけであります。さあ、不動明王、イコールエンリル。今、向かって左側にいるのが、エンリルですね。そして、この中央にいるのが、これが神事を行っている、まあ、今風に言えば、牧師さんですね。そして、この牧師さんもやっぱり棒と輪を持っています。不動明王も棒、神剣を表す棒と王剣を表す輪を持っています。こうして、まあ、なんて言いますか、神事を行うわけですね。そこで、ガーディアン・アニマルズ。いわゆるその、なんて言いますか、動物かどうかということなんですけど、今までの流れから見てわかるように、真ん中に王がいて、そして左右に置いてあるのは、これは動物ではありませんね。神々なんです。同じように、日本のですね、神社もですね、真ん中に神様、王を置いてですね、皇というか王を置いて、そして両側に置くのは、これは犬ではありませんね。ライオンでもありませんね。もちろん、ガーディアンでもない。すなわち、神自身だと考えるのが自然なわけです。まあ、日本では駒犬というふうに、まあ、してしまいましたけども、犬なんかじゃないっていう、まあ、ちょっと、遠回しな説明をいたしました。で、もう一度並べてみますと分かりますように、アタゴさんから次のようなメールが届きました。まあ、これ一般説ですね。しかし、まあ、そうではないと。ゆうこさんの話と、それから、アタムさんからのメールを、いわゆるその、解釈しますと、実は、この、私たちが狛犬と呼んでいる狛犬は狛犬ではなくて、実は神様自身であったということ、すなわち、エンリル自身であったということになるわけですね。そのことは上と下を比べてみてください。そして、
アタゴさんがおっしゃるには、むしろ日本の方が発祥地であって、それが、まあ、なんて言いますか、ペルシャ、バビロニア、それから、シュメール、バビロニア、そしてメソポタミアに伝わっていって、エジプトに伝わっていって、さらに、イングランド、UK へ伝わっていったというふうに考えるのは自然じゃないかというわけです。まあ、それを、まあ、その一つ、別の証拠としまして、これ私たちはこれを獅子舞と呼んでますね。ライオンダンスと呼んでますけども、これはライオンなんかじゃないですよね。まさにエンリルを表した神様ということになるわけです。実はこれと同じものがですね、ペルーでも見つかっているわけです。まあ、次のが、これがですね、ペルーで見つかった発掘物ですけども、ブラジル、まあ、ペルーのここはボリビアになりますかね。ここでボリビアじゃない、で見つかったものですけども、ここで見つかってるの、これはペルーで見つかってるんですよね、確か。こうしたも、ものが見つかってます。エクアドルですね。先ほど間違えました。これがペルーで見つかった、まあ、ものなんですけども、それについての記事が出ています。で、これは、別にガーディアンでも何でもない。神様なんですよ。何でもないで逆なんですけどね。神様なんですよ。これと日本の、まあ、獅子舞と比べてみてくださるとわかりますように、同じコンセプトで同じに作られているということなんです。なあち、この獅子舞はライオンではないということですね。なぜならば、ペルーにライオンなんかいるはずもないんですから。ですから、まあ、これは、神様であるということになるわけですね。なあち、エンリルを表しているわけです。となると、ここでまた繋がっていきますね。なあち、インカの神様はエンリルであるってことになってきますと、結論は次のようになります。なあち、日本でエンリルが、まあ、縄文文明を引き継ぐわけです。環太平洋を支配するわけですね。で、その後、まあ、このエンリルのその流れがですね、まあ、初めに、まあ、インカへ伝わっていくわけですけども、まあ、それがペルシアへ伝わり、エンリルっていうふうに表現される。そして右の方でインカにも渡る。インカ人っていうのは自分たちの先祖は日本から来たって言ってるんですよ。そしてペルシャから今度はUK に渡って先ほどのライオンの紋章となっていったと、いわゆる日本がその中心点にあるということなんですね。その狛犬がその、なんて言いますか、その証拠の一つということになるわけです。で、これが狛犬ですね。皆さん、ご存知の。これはもう犬なんかでもない、ライオンなんかでもない、もちろんガーディアンでもないと。守護獣なんかではない、神様自身だということになります。というのが今日の物語です。まあ、どのように判断なさるかわかりませんし、またおいおい、まあ、いろんな証拠が出てくるものと思われます。どうも、最後まで見てくださいまして、ありがとうございました。バイ。